窓際にしよう。まあちょっと遠いけど。ここで。冷たいところから暑いところに来た。日陰涼しいでいいんじゃない。そうだね。あ、砂が硬くていいね。これ柔らかいとさ、靴が汚れる。
水がきれい。すごい汗が出た。さっきの外に出すやつで汗拭こう。知ってた？知ってた。そうなんだ。当にすごい。
きみ生ジュースです。羊羹だ。羊羹の味だこれは。